小林弘樹です。セブレン松井です。バタモン山下です。お願いします。この放送は大風写真館あった秋葉プロデュースとバイガイナックスのスタジオからお送りしてます。はい、それでは動画のコメントにお返事しながらトークしていきましょう。ガタガタガチャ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 。というわけでですね、はい、今週はごめんなさい、もっと言ってください。赤ジーンオータスです。イエス、オータス、あったことでしたね。イエス。ですので実写版にも負けたくないコスプレメイク銀魂かくらちゃんにご依頼しております。ちょっと前ございます。銀魂最高銀魂ファンクラブさんが来ております。おお、すごい、すごく良好になります。あら、嬉しい、優しい、ありがとうございます。助かります、助かります。はい、続きましてアニオトーク87、こんにちは。こんにちは。あ、ちなみにですね、前回あのコメントを久しぶりにくれた、はい、主にユーリとかにコメントをくれたことで有名な方ですね。あ、前から見てたでしょ。名前知ってる子だ。知ってる。コメントしたのは割と最近なんですが、動画は結構長く見させていただいて、見させていただいています。ほら、ジーン、ほら、知ってるよ、ね、イタリアンツイッターの方でよく名前見てましたね。うんうん、覚えてます。なんだか覚えてもらっているようで嬉しいです、うん、皆様のことはツイッターでもよく見ておりますぞ。こっちも見てるぞ。見てるよ。深淵と同じ服作りなんですが、手縫いでも結構楽しくできてます。これ正直体は痛くないし大変ですが、これからコス進んだとワクワクが止まらないです、うん、服よりウィッグは心配です。ウィッグはツンツンしていくのふわって感じなので、どうすればと思ってます。長文&乱文失礼いたしました。うん、それは頑張って、うん、頑張って、すごい頑張ってしか言えない、うん、具体的に悩みがあればまだね、そうですね、分かるんですけど、応援します。うん、応援しましょう。続きまして、うん、バッタモン河合さんも頑張ってください。追い出しの東堂陣八かっこよすぎましたね。急に知能指数下がりました、ね、大丈夫ですか。かっこよすぎましたね。こっちも下がるか。どうかそう思います。あ、全員だ。河合じゃなくて河合です、とこの人には散々言ってるので、よろしくお願いします。この人厳しい。どうやらわざとのこの人が来てるのか、認知的なバレてんな。この人か、この前は可愛いって書いてたのにな、ちゃんとクソリプオヤジ。口はいいよ。だいぶ特定してんじゃん。続きまして、ごやや千は2018、はい、河合さん、やだ、やだ、やだ、ビデオ判定、ビデオ判定。でも入ってくるだろ、河合さんだった。いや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 、心残りよ。イエーカズちゃん、あー、やだー、ここにレジが入ったんだよ。難しいよね、声質が。え、やっぱり声変えたでしょ。変えてないですよ、多分。え、あの声、いやでもちょっと悩んだよね、お互い。ここにレジはだったからね、ちょっとね、悩みましたよね。まあね、解散70ポイント、また40ポイント。いやー、小林さんがゼロで、小林さんゼロです。俺参加してないよ。一番下の人は存在を抹消しますので、はい、圧倒的不利ですよ。殺しますよ、方式ですか。2018年のカードキャプターさくらクリアカード編が放送開始するで、ほんま楽しみやな。おお、ほんまやな。で、ケロちゃんですね。今日もお美しい夏木姉さん、はい、新しいスタッフですね、山下さん、イエイ、小林さんと松井さん、いや、いや、いや、悲しい。青森に春が近づいているのを肌で感じているアラサー YouTuber で、青森に春はまだまだだよ。いやいやいや、いいだろ、いいだろ、ちょっと暖かくなったんだけど、東京ですらまだだから青森まだまだだよ。まあそうなんだけど、気が早い、まだ雪降るからな。皆さん体調に気をつけて頑張ってください。私は激痩せしながらも仕事を頑張っています。何すんだよ、母ちゃんいつも痩せてる。なくなるんじゃないかってぐらいですね。そろそろゼロするってから。ちゃんとね、気をつけてください。うん、リンゴ食べて。リンゴ食べてもいいね。青森県警強い。多分食べてる。ジンオータス。えい。皆様こんにちは。コメント失礼いたします。マスル。アスルだ。月お姉様のジンさんやってくださるとこの中で祈っておりました。悪化のキャラこそはシンプルのようで難関だと思ってましたので、夏月お姉様がやってください。私もやってみたいと芽生えてきました。コスする際は参考にさせていただきます。ありがとう。いまだに全然うまくいった感がありません。そんな難しいですよね。画風はあるけど線が少ないって難しいね。ああいうね、書き込むわけでもないもん。ジーン待ってました。ありがとう。すごい、あっか、めちゃくちゃ面白いです ね出てくるスイーツとか街並みとかすごく好きです。それな、小野夏美さんの作品は全て外れなしですね。うん、ありがとうございます。ありがとうございます。続きまして、ココアちゃん。ココアちゃん、いいぞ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 、応援だ、応援だ、いいぞ、いいぞだぞ。3期来るといいですね。ねえ、続きまして、ジーン。はい、すごい、見える、ありがとう。見える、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 俺今日見えるぞ今日から。
オーラが。オーラできる。ちょっと大胆にアイホールに線かけるのはすごい、失敗しないのもすごい、すごい。あうち未成年だから、ここはしがやと持つしかねえや。かわいいね。思います。それに、アイホールは一回書き直してるから、まあ。書き直してるわ。でもね、それは別にちゃんとサプサッと書いてるからね。河合さんの技が光りましたね。ありがとう。さすがです。続きまして、アツシ。中島。ああ、そっちか。うん、中島。淳くんの子、こうかと思った。すごいデカ、外野若干うるさい。まあな、ごめんね。苦笑い。さっきもあるよ。そうだな、内容ないのに。おしゃべり担当だからな、こっち。続きまして、アリオトーク、ナチュラナ、こんにちは、スパムの女王、アリカです。うん、今度から皆さんの紹介のようにしてみようかなと思います。NG なら言ってください。いや、いいよ、別にいいじゃない。松井さんが途中がいたの気づいてましたよ。お寝坊だったんですね。松井さんの枕と目覚まし時計になりたいです。あ、嬉しい。レイヤーと山下さん、新生バッタモン頑張ってください。ありがとう。PS、無事、英検合格できました。おめでとう。以上、このコメントは大会写真館アットアキオプロデュースのガイナックスのスタジオにお送りしております。山下さんが間違えるか、カミマットに言えるか、キャノキミで、そこカミマットね、ヒャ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 っつって、おめでとう、よかったね。歯がなくなりました。ねえ、ありがとうございます。目覚ましになってくれるっていうのはね、枕と目覚ましわけですから嬉しい感じですよ。入んないからね、なかなか。入んないね。残念ですね。残念。もっと続きまして、ジーン。はい、ジーン。私は連載時から別作品のアニメ放送時期の CM で知ったので気になってたんですが、ジーンの雰囲気で、ハードボイルドかなと予想してたので敬遠していましたが、1話を見てドハマりしてしまいました。ちなみに皆様は原作は知ってたけども肌に合わないと思ってノーマークだったのにアニメ化でお試してみてハマった経験はありますかと。なるほど。原作知っててってどれくらい読んで存在は見てないんじゃないってことですか。聞いたことあるけどぐらいだったら、ねえ、まあね、結構あるだろうけど、アジンが思ってた以上に面白かったなっていう印象あるから。アジンは原作読んでた、原作読んではなかったもんね。もともとなんかあれでしょ、原作の雰囲気でなんかいいやって思ってたやつってことでしょ。そうですね、逆と思ったらめっちゃ良かった。めちゃ良かった。言ったらでもね、僕結構アイマスはそれ、なんちゅうニコニコで超盛り上がったじゃないですか。それを横目見て、なんか盛り上がってんな、ついていけねえなってずっと思ってたんですけど、そっち始める前からアーケードからじゃないよ、ヤマフィーって。アーケードからだったらすごいですよね。10年選手で、アニメからじゃないんだ。俺アーケードからアニメからか、アニメからなんだ。あ、そんな、そうっす、全然アニメからそんな遅いの。だからアズミンしか知らないですよ、本当に。はぁ、だからね、そう、全然どうもついていけねえやと思って、ニコニコもまあそんなに見てなかったし、だけどアニメってついハマってしまって、ハマると強いね。強いね。たまたま見たんですよ、アニメを。アニメアイマスでしょ、あの、ゼログラシアじゃなく、ちゃんとしてゼログラシアはなんでやったんだろうって言われてるやつだろうね。まあ、なんかその時にアニメの影響で二次界隈がバッと盛り上がって、まあこんだけ盛り上がってんだったら試しに見てみるかってアニメ見たんですよ。へえ、すごいね、熱量は。アニメ化の時は多分そのせ最初アーケードの人たちちょっと冷めてきてた気がするもん。そうですね、確かに、あのジュピターさらかいってなってたから、ただアニメが予想以上に良かったから、ね、ね、あれもね、トリガーなんでね、あれも、まあ、トリガー、まあ、トリガースタッフが入ってんで、ね、結構良かったですね。って感じです。アイテムだったら幼女戦記かな。あ、なんかネットでお試し1話の幼女戦記を見て、そんな面白くねえなと思ったら2話で幼女戦記めちゃめちゃ良かったから、面白い、今やってますけど。確かに面白い。なんだ、パッと出てこねえな。でも絶対あったような気がするんだけど。聞いたことあって見てみたい。見たら面白かった。アンパンマンも最初、まあ、近いって近いから読んではなかったから知ってはいるけど、でざっくり言ったらワンパンで倒すだけや。まあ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 、よくそういうことね。それが全てではあるから、はいはいはい、で、まあ、見たら、まあ、面白いんだ。内容は、ね、間違ったこと一切言ってないけど、めっちゃ面白かったな。ちょっと古いんですけど、弁当っていうアニメが、あ、僕あれは存在だけ知ってたんですけど、アニメで見てハマって結局原作も買い揃えてっていうくらいだいぶハマりましたね。あったね。面白かった。部活としてなんか弁当買うやつだよね。そう、あの半額弁当争奪するって言って、なんか部活でめっちゃ買いに行くやつだよ。じゃなかった。違います、違います。弁当部だよね、なんか。なんかいろんな部活で出てきてなかった。
いや、部活のやつ出てこないですよ。弁当買う。でもそこまであって弁当を争奪する狼っていうのがたくさんいて、うん、あ、狼か。そうで、あの半額弁当に半額シールが貼られた瞬間に、うん、みんな戦い合うんですよ、スーパーの中で。そのメンバーがなんか大学生ばっかり。いや、高校生とか、基本高校生ですね。そう、なんか俺それ多分1話しか見たいから別の部活って勘違いしちゃってんだろうけど、うんうんうん、全然部活ではないですね。取り合ってたなって、で派手に取り合うっていう、そうそうボケ方でしょ、取り合うっていう、あれはねすげえ面白いんで、でよかったら、まあもう原作終わっちゃいましたけど、一応しか見たけど、一応ね、はいって思って切っちゃってるんだけど、あれはね最終的には、あ、まあ前半と後半で話が分かれちゃってるんであれなんですけど、うん、でも基本的には弁当取り合ってるだけですよ、ずっと。え、毎週弁当取り合うのと思って、うん、弁当作画がすごくすごいのと、弁当作画、あの格闘、弁当を取るためだけにどんだけ命かけられるかっていうところにすげえ真剣さがあって、うん、面白い、ね、その当時お笑いに尖ってたからな、出なかった時期が、ちょっとその設定ボケのコントみたいなとこあるからね、はい、わかりました、次の方どうぞっていうふうに一瞬目で、そう、あの見ちゃうから、超くだらないことに真剣に命かけたらこんだけ面白いんだっていう典型ですね、あれは。うん、なんか振りがそうだな。ああ、うん、アニメから生まれた、ドハマりでした、ね、ドハマりし、うん、でもそれも25話とか見てドハマりして、いきなり最初からでもない、ね、最初見たのが25話って、25までじゃなくて、なんか飛ばし飛ばしでたまに見てはいたんだけど、やっぱ野球されると分かんないから、うん、でヘルメットとか被ると余計誰だか分かんない、みんなそれ押してからもう、で、25話で大号泣して、やばいってで、ちゃんと見た。あ、そういう気持ちだったんですね。楽しみ方は人それぞれではあるもの、野球されたら分かんないってくだり聞くたびに面白いんで、そういうもんなんだから、野球漫画ではあるんだよ、青春ものでもあるんだけど、ポジション分かんない。面白いな。ポジション分かんねえんだ。よくスラムダンクでバスケのルール覚えたみたいな話あるじゃん。会社は大振りで野球のルール覚えてないっていう。覚えてないわ。斬新だな。なんか、いいな。好きなどこまでなのかが気になるな。ただの結果だけしか見てない。そうか。負けてんだ。スコアはなんとなく。勝ち負けはなんとなく。でそうだから25話も結局その統制っていう強豪校が負けちゃう話なのよ。ポットでの西浦に、うんうん、で、思っとだけさせてやりたかったって泣いてるとこで一緒に泣くっていう、あまあまあそう、あれはな、先輩後輩のね、うん、もう先輩卒業なのにみたいな、うん、ピッチャーは後輩でみたいな、あっていう、いや野球はね、大体そんな流れで野球大好きだからな、小林さん野球大嫌いだもんね、野球が大嫌いじゃないの、野球で不良が構成すると俺は笑っちゃう、ああ、うん、笑っちゃう、鼻で態度悪いよ俺もクソ止まってくれないよ、本当に苦手ではあるよ、ヤンキーが頑張る姿見たらヘドが出ると、ああ構成しなくていい、不良同士が喧嘩してる話は嫌いじゃないから、あ、そうなんですか、そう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 、そんな感じです、なるほどね、わかりました、小林さんのところが分かったところで次行きましょうか、行きましょう、俺の話じゃないよ、アニアトーク87、うん、山下さんバッタモンに加入されたんですね、うん、これから2人で頑張ってください、うん、これでアニヤマの半分はバッタモンになりましたね、そうだ、確か過半数、ステージやべえよ、過半数、申し訳ないっすね、でこっちはこっちで過半数でしょ、練馬区民、練馬区民やべえなですね、でもメガネ 75% だからやべえやべえな、18期派です、 50% ですよ、そうだね、同期は 50% もう松井君も同期みたいな、まあね、まあ、それ俺どっちも属してから松井君どっちとも同期だから同期だから、ね、じゃあ20期 50% ですね、はい、はい、で山下さんのイメージカラーはカーキなんですね、今年はカーキ色の何らかのグッズをお送りしたいと思います、そっか、いや全身カーキだったんだよな、いやなぜかな、じゃあカーキグッズどんどんカーキになってくるよ、まあ、カーキの帽子、カーキいいね、カーキの自分で自分の押してくって、うん、押し色カーキの靴、まあ、結構これはあれですね、ミリタリー系好きなんでよかったら凝ってください、私ワインレッド待ってます、さて、ね、質問ですが、はい、皆さんはアニメ化してほしい作品なんてありますか、あ、いいね、ちなみに私はピクシブさんで連載されている隠れ不女子のオタクと同じ幼馴染のガチゲームオタクのラブコメを描いた作品、オタクに恋は難しいです、長文乱筆すいません、なるほど、なんかしそうだよね、ね、しそうだよね、結構ね、最近のやつはそれもあんまり明かされてるよね、あ、そうなんですね、うん、へー、歌声は、うん、あれはす、ってかするのかと思ってたんですよ、ぐらい多分待ってりゃするんじゃないですか、時代的に思った順番待ち状態、あ、確かにそうですね、
順番的には。はいはいはい。うん、でまあ、アニメ化してほしい作品ありますか？ゴールデンデイズです。ああ、ね、まあ前にもさ、言い続けてゴールデンデイズはしてほしい。うん、で誰も多分ピンとこないんだよな。本当だよ。一回買って面白かったけど。マジいいから本当にゴールデンデイズ。はい、そこわかるかな。ああ、そろそろ。うん。二度目の奇跡。二度目の奇跡。復活。復活してほしいな。もしくはミスミソですね。ああ、そうね。でもミスミソはグロすぎて無理かな。今なんだろうな、俺人死ぬやつしか読んでねえからな。なんでですか？デスゲーム系ばっかり。あ、そういうことか。人死ぬ系ってそういうやつ、ね。リアルイノシカみたいな。ダーウィンズゲーム。友達ゲームとかなんか。大体嘘ついて人が死んでったり。そんなばっかり。そういう時期なの？病んでるの？そういうの読まれてなんか女子高生となんか話せない。あ、そうなんだ。仕事の女子高生、そういうの読むの女子高生が。いや、なんかそういう人を殺した気持ちでいかないと戦闘モードでいきたいと思うんですね。意外すぎて悲しい気持ち。あの、大丈夫言って大丈夫です。アッパーすぎる若者と喋った後のその揺り戻しというか、自分を一旦戦場に戻すためにずるっと嫌な世界に行くために、一旦下に行くんだ。そう、もう言ったらバトルドワイヤルみたいなやつばっかずっとガンガン人死ぬやつばっか。今はの国のアリスとかめっちゃ面白いから。あ、そんなの聞いたことある。結構 長いやつで、まあ、異世界行って、まあ、殺しやすい。ゲームクリアできたら帰れますよ、ね。うん、ダメだったらその場で死亡みたいな。うん、まあまあよくあるっていうか。あ、でも歪みの国のアリスってアプリゲームは、あれだけ初めてちゃんと全部やったかもしれない、ゲームで。出ましたね、なんか。あれはアニメ化してほしい。そう、金銭。あれも長いよね。あ、長い。シリーズ。まだよ。なんかそう、ちょいちょいシナリオ足したりとかして、なんかね。ね、ちょいちょいたまなんかね、小説化したりとかして話題に出る、たまに。そう、小説化するとだいぶ人気なんでしょうね。うん、ゲーム新作更新しましたみたいな感じのツイートとか出ると、みんなその昔やってた勢がうわーってなって、 あれアニメ化してほしいな。あと今もう一回言うか、あの私がやりましたっていう漫画が、うん、多分もう流行りになっちゃったけど、殺しちゃったっけ。おお、なんか目の前がヤンキー高校、自分が普通の高校で、うん、まあ、いじめられたから復讐しようで、うん、軽くプラスチック爆弾作ってた設置したら、それがプロパンガスに引火して大変ですけど、10人ぐらい殺しちゃったのよ。でそれで、まあ、4人組でいるけど、あれ俺らのせいだよな、どうしようどうするっつって、もう完全に殺しちゃってんだけど、で金持ちの先輩がだいぶ言っちゃうけどいいのかな、まあ、金持ちの先輩がいて、そいつが、もう犯人で捕まっちゃうと。で、あ、やばい、もう一人捕まった、あ、もうダメだ。で、みんなそれでおのおの逃亡生活始めて、もう高校生だけど、でも先輩がみんなただいまっつって帰ってきたら、もう金持ちすぎて、まあ、どっかホームレス雇って顔整形させて、僕がやりましたって行かせて、お父さんも行かせて、だから俺は無実な行かれてんだで、自由を手に入れたぞって言うけど、やっぱ人殺したっていう罪の意識から自首しようっていうところに今なってる。超面白い。松井くん大丈夫なの？ちょっと病んでる、うん、病んでる説明やつだね。多分ね、誰にも優しくされないから春が来ねえのよ。ヤマピーもさ、いいことが何もないよ。うちにいるのに帰りたいよ。おうちに帰りたいよってうちで言ってた。そうそう、聞こえてくる。そうなんですよ。やばい、30超えて独身だとね、こうなるのかもしれない。やべえな、辛い。でも小林さんも最近なやつ暴れてるから、ドッタンバッタン言ってるから、バレル君になってるよ。バレル君って言った。アニメ化してほしいやつだよね。そう、タイミングのせいでっていうのが一個あって、アリス・イン・デッドリー・スクールっていうのが、もともと舞台だったやつで、漫画にもなったやつなんですけど、女子高生たちが、たまたま屋上にみんな集まったタイミングがあって、お互い知ってる人もいれば知らない人もいて、その学校の中で違う部活だったりとか、同じクラスだったりとか、いろんなが結構な人数で屋上で集まった瞬間に周りがゾンビだらけになっちゃったっていう、そんな長くないスパンの話なんですけど、話としては。あ、それもう終わってるよ。それがそう、学校クラスとタイミングが被っちゃったの。ああ、完全に学校クラス。そう、その時ぐらいにちょうど漫画にもなったりとかしてて、もともと結構同時期に
そう漫画の向こうの漫画の連載と舞台とっていうのでかぶってる設定が何だっけ、アリス・イン・デッドリー・スクールっていうインスクって知ってるのかな、その群像劇みたいな感じでもあるんだけど、その狭い空間の中だけど、はいはいはい、っていうのが面白いんだけど多分難しいだろうな、でもやなったらいいなみたいな、まあ、かぶってな、それを言ったらおしまいなんだけど、ね、ものすごくかぶってるんですよ。あと世界鬼っていう漫画もアニメ化してほしいね。それもなんかグロそうだね。これもグロい、死ぬ死ぬ、やばいやばい、もう松井くんやった、これ世界に行こって鬼倒すんだっけ、どう死ぬ人死ぬから死ぬ死ぬ死ぬんだ、自分は無敵で、あの一番仲いい人が死ぬっていう顔なんで、自分無敵ってなんだよ。次行こう、私はゴールデンデイズ、あー誰死ぬ誰死ぬ、ゴールデンデイズだよ、おじいちゃん、おじいちゃん死ぬ、世界行ってんじゃん、そんなダメだ、もう次行こう、みんな死ぬ、世界行ってるわ、好きでよく考えたら、アイシンデッドリスクールも死ぬし、ミスにそうだからね、みんな死ぬからね、あーもうダメだ、みんな死んでんだ、歪みのスカッアリスも死ぬからな、じゃあ死んだところで次行きましょうか。はい、ふつおた編。ほう、あ、その前にですね、私もオタコイ好きですよっていうね、コメントが来てます。オタコイ好きだ、今年、今回のサムネイル面白かったです。うん、よかったね、ヤマピー、ゲンさんの告白を断る松井さん、うん、あめ断られたリクエストです。ほい、小林さんに銀魂の、なんだこれ、シン、なんだっけ、あの今月の生活費くださいみたいな告白だったっけ。違いますよ、それぐらいの話を急にしたいか、めちゃめちゃ安なってんだ、めちゃめちゃ違いますよ、生きてきてたかってパパになってじゃいいクソダメカップルだよ、なんだよクソダメお兄ちゃんをやってください。カムイですか。カムイ、カムイって読んだこれ、友達代か、友達代か、カムイです、カムイ伝、カムイ伝をやってください。カムイ伝じゃねえよ、カムイ伝知ってたら分かるよそれね、カムイ伝、カムイ伝はしねえよ、話買ってくんだろですって。はい、続きまして、アニオト87、バッタモン山下さん誕生おめでとうございます。おめでとうございます。向こう用紙に入ったような感じでしょうか。そしてお二人の新しい体を程よいお祝いします。アンチコメントにラップで反撃する皆さん大好きです。以前より動画の上がる頻度が増えたのでコメントが追いつかず嬉しい悲鳴を上げています。100回記念はぜひ公開収録でお願いします。うん、あー難しそう、時期的に、あ、時期的にどれぐらいになりそうかな。今80、今がね87ですね、3ヶ月後ぐらい、3ヶ月か、なんだかんだすぐなんだね。そうなんです、まあ、6月、7月なんかやれたらいいね、僕の誕生日記念だけど、そんなんで誰も集まってない、いいんじゃないですかね、誕生日記念、33歳だからな、いいじゃん、いいじゃん、なんか綺麗よ、33歳。続きまして、集まってくれる、バッタモン、みんなバッタモンの誕生日会毎回やるっていうバッタモン山下に変えた途端、確かに中島、はい、アチ、あ、もうアチアチ、うーん、アチ、なんか刺されば、刺されば、もっと幼い感じの顔だと思う、なんか違う、てか、うん、結構、うん、いや、確実に違うな、なんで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 、アチだから、アチだから、苦言を呈されましたよ。いいえ、じゃあこれを参考にしてお前は幼くやったらいいと思うぜ。そういうこと。こう言い踏んでるの。一個もうまいこと決まってない。そういうこと。あ、本当だ。いやでも本当。ライミングだったんですよ。映画化おめでとうございます。おお。ダサイさんの中島じゃねえ、中也みたいですね。どうやら話は。ああ、ダサイさんが好きだ。じゃ結構だからあれですね、バキバキのダザイさんが見えるはずですね、きっとあの関係、そうね、あの関係性だろうね、いいいいですね。続きまして、はい、ミラージュさん、お、うん、アコステのウィークですか、私もウダプリのアイちゃんにやるときに買いましたですって、あ、すごいいいの買ったね、遅めだね、このアコステのウィークはね、キャラウィークだったからクソ高かったです。よかったね。続きまして、クズの本会での、うん、録画していたものを一気見しました、うん、かっこ確かに二次元だから許されるけど、場合によってはびっくりされそう。あ、サイコちゃんの話ですね、うん、脱がせば格好も何もないだろうけど、うん、大事にしてるからこそね、えっちゃんは優しくて美人だしヤンデレだから怖いですね、うん、どこに向いてもメリットがなさそう、こういった作品を見た経験がないのですが、皆さんの注目されてるアニメだけあって、面白くてつい見てしまいました。いや、こういう作品見ないで生きてきた人、見ない方が幸せだと思うけどな、好きで見てるからな、ドロドロってか、汚い人が死ぬやつ、死なねえか、死なねえか、まだ死んでる、いつか刺されんじゃねえかな、誰かっていうのは。続きまして、ペダル7話、はい、
本物の東堂さんがいる。本当に似ていらっしゃる。やったー。東堂さん大好きなので嬉しすぎました。やったー。前回どの動画にもコメントができなくて残念でしたが、今回その分たくさんコメント残します。いいよ藤原さん、すごいいいポジションでしたね。うん、雪やっと超かっこいい。不思議ちゃん可愛いのに一気にバキバキに辛い経験を乗り越えたからこそなんですね。個人的にはアブマジかっこいい7話でした。新海さん相変わらずいいっぽいし、憧れの背中を超えるアブ、アニメでも見られて最高。アブの涙も美しかった。東堂さんの走ってる子大好きなんですよね。静かに登ってるところだ。あの冷静さがたまらなくて、荒北さんの赤面かわいすぎ、不戦胸で褒められて、次回の山楽しみだな。うん、楽しかった。いや素晴らしい。カブカブカブ言ってたっけな。カブカブカブだっけな。確かに時間見ようぜ。ポケモンだもんな。行くかも。聞こえるからな。行くかもよ。行くかもキャラ付きシャー早いならいいけど、いいけど。ジン、おやっぱり金髪似合いますね。ヨーグ製品のタンヤとか見てみたいかもです。ですって。タンヤね、予約が入ってる。そうなんだよ。お、そうなんです。キャラ予約山下さんがね。そう。リザーブ審査もう。私はやりませんだから。頑張ろう。一度もやらないです。絶対二度と。用意。二度と。めっちゃやらないんだ。タンヤの髪型がね、すごいね。作るのがね、楽しそう。まあ楽しそう。時間かかりそう。服がすごそうなイメージあるよね。自分あんま作んないから。服はね、楽なの。服は、あれは楽です。装飾がめんどくさい。そう、装飾がめんどくさい。細かいのがね、まあ人さんも一緒だったから、まあ大体なんかでも、ああいうね、あの軍服よりもね、あの漫画版みたいなね、いかにもな軍服っぽい軍服の方が好きなんですよね。へえ、違うんだ。レースっぽいじゃないですか、あのアニメの軍服。ちょっとじゃなくて、なんか本当になんか野戦服みたいな感じなの。帽子とかもいろいろ貼っつけてよ。まあ帽子はでもね、ウィッグかぶったら見えなくなっちゃうんで、まあ、まあなくてもいいかなっていう気もしますね。まあちょっとまた考えます。はい、中島敦志。うん、なんか映画化のせい、すごいですね。ブーストの多分、でも敦志ばっかなんですよ、タイミング的には。ブースト見てくれる人ってなんか、なんだろうね、強めのアンチと変なアンチとファンと、また可愛いアンチもブースでしたっけ。可愛いアンチもいた。ジモンブースとかの。そうっすね。た気がするけど、やったっけ。っていうかね、みんな愛が強いんですよ、やっぱブースの人は。そうね。そう、山 P もそうだね、小田作で。怖いんだよ。怖いな。初コメ失礼します。はい。私もコスプレをしているんですが、今度アツシ君をすることになったので参考にさせていただいてもよろしいでしょうか。はい、してください。ありがたい。でももうちょっと幼い感じっぽいらしいので、ちょっと幼い。怒られちゃうよ。煽りをいじるんじゃねえ。気をつけてくれた。怖いね。こいつらが怖い。続きまして、カオチャ7話。ニャニャは。カオセットで妹は死んでないっすよ。あ、そうなの。あれで死んでなかったらもうわからないよ。不死身なのか。そう、我々はスペクトのカオチャイルドの0話でしかカオセットはほとんど知らないから。で、まあ申し訳ないことで原作の方を見くれだからな。そうそうそう。わかんねえな。じゃあ何だったのか教えてくれよ。あれは妄想だったのか。それ解説していただけるとね、本当に嬉しい。すいませんね。見てくれてありがとうね。ありがとう。わかんないことだらけ。本当初コメだよ、カオチャについた。ねえ。多分。っていうところです。とりあえず。じゃあ普通のね、はい、いつもね。はい。行きましょう。ありがとうございます。以上でございます。ありがとうございます。さあ行きましょう。はい。ここから皆様お楽しみ。お、ふつおたのコーナーです。イエーイ。行きましょうか。はい。ふつおたです。です。ゆういちです。